猫図の持ち味部屋へようこそ。今回はね、こちらをご紹介したいと思います。バーン、ドラゴンボールマンスーパーチョコっていいの？はい、ビックリマンとね、ドラゴンボールのコラボ、はい、こちらがね、発売されましたね。まあ、劇場版とね、時期が重なるということで出したと思うんですが、まだ劇場は公開されていないですね。はい、普段だったらもう公開してるはずなんですけれどもね、延期が続いちゃってまだ劇場は公開されてません。なのでこっちがね、先に出ましたね。はい、これをね、ワンボックス、はい、まあね、こう見てね、ちょっと気になったのがね、伝票面のところですね。1枚 G ドラゴンマン、ドラゴンボールマンスーパーチョコなのにドラゴンマン別物になってますね。しかも最初の G が何なのか、何なのかってね、ちょっと考えたんですけれども、 G は劇場版っていうことですかね。劇場版ドラゴンマン合ってんのかな、まあ、分かりませんが、まあそんなことはどうでもいい。よし、開封していこう。はい、では早速ね、はい、記念すべき1枚目いきます。せーの、あ、ベジータ、ベジータです。はい、ベジータ、はい、022番ということですね。はい、これ4月22日金曜日ロードショーって書いてあるけど、これ変更する前でにもう印字しちゃったんだね。台紙作っちゃってたんだね。公開日6月ですね。いやー、これはもうすでにもう延期するとは思わなかったんでしょうね。だからこうやって4月22日のまんまでこれ台紙作っちゃってた、作っちゃったんでしょうね。はい、なるほど。はい、ベジータ。はい、では2枚目いきます。せーの、お、ガンマ1号。はい、ガンマ1号14番。はい、ガンマ1号。はい、3つ目いきます。せーの、来た。これはあれじゃないか、コラボ、コラボシール、ゴーストピッコロアリババ。すげえ、ゴーストアリババとコラボ してんだね、ピッコロさん。あ、 S4 っていうことはシークレットですね。シークレットの4番目、ゴーストピッコロアリババ。新しいね、ゴーストアリババとコラボするとは。はい、では4つ目、せーの、カーマイン。はい、カーマイン20番。まあ今回の悪役ですね。はい、では5個目、せーの、お、5点か。損5点。すごい、一見見たところ全然誰だか分からなかったけど、髪の毛が伸びている5点。09番、損5点。はい、6枚目、せーの、お、ガンマ2号、ガンマ2号、15番。はい、7枚目、せーの、おお、来ましたね、主人公孫悟空、カメハメハ打っている。はい、01番、悟空。はい、8枚目、せーの、お、ピッコロさん、04番、ピッコロ。
ます。せーの、ドクターヘイド。はい、レッドリボン軍のドクターシリーズですね。ドクターヘイド16番。はい、いきます。せーの、おお、きた、来ましたね、アルティメットご飯ロココ。ヘッドロココとアルティメットご飯、こちらがコラボったデザインですね。すげえ。シークレット2番、アルティメットご飯ロココ、すごい。はい、続いていきます。せーの、あ、こちらは普通に孫悟飯スーパーサイヤ人バージョンですね。はい、05。はい、いきます。せーの、あ、ピッコロさんでもこちらはポーズ違いですね。03番。はい、いきます。せーの、おお、ブロリー、ブロリー出ました。今回もブロリー出るみたいですけどね、どういう感じで出るんでしょうか。08番。はい、いきます。せーの、コリン様、あ、コリン様もラインナップ入ってるんだね。はい、17番、コリン様。はい、いきます。せーの、あ、これまた違うご飯、孫ご飯。06番。はい、折り返しですね。はい、半分終わりましたので残り半分いきます。今んとこダブりはないね、順調だよ。いきます。せーの、これきたね、また来ました、スーパーご飯ロココ。さっきはアルティメットでしたが、スーパーサイヤ人バージョン。はい、こちらがシークレットの1番ですね。スーパーご飯ロココ。はい、いきます。せーの、お、レモン&チライ。はい、レモン&チライも今回出るんでしょうね。はい、劇場で。18番。はい、いきます。せーの、あっと、ここでダブリ出ました。ついにダブリが出ました。はい、5点。はい、いきます。せーの、あー、ダブリだ、きたきた、ダブリラッシュ。はい、いきます。せーの、あー、ダブリラッシュ。はい、いきます。せーの、あー、ダブリー。はい、せーの、あー、ダブリー。はい、せーの、あー、ダブリー。はい、せーの、あ、持ってないの来た、よかった、トランクス。はい、成長しているトランクス。10番。はい、トランクス。はい、せーの、あ、持ってない、よかった、ゴテンクス。ゴテンクス、今回もゴテンクス活躍するんですね、フュージョンするんだ。しかも成長してるやつだからね、うん、背も伸びたゴテンクス。でも失敗してる。はい、
11番ゴテンクス。この状態で今回戦うのかな、太った状態で。はい、いきます、せーの。あー、シークレットがダブった。スーパーご飯ロココ。いきます、せーの。あ、乗ってない。ブルマー来た、ブルマ来た。はい、13番ブルマ。はい、いきます、せーの。あ、マゼンタ、これも悪役ですけれども持ってないの、来ました。はい、マゼンタ。19番はい、いきます、せーの。あ、パンちゃんも持ってなかった、来た、パンちゃん、かわいい。7番パン。はい、いよいよラスト30個目。はい、まだ揃ってない、ないと思うんだよな、揃ってないよな、わからんけどまあ最後出し終えてからちょっと見てみましょう。はい、とりあえずラスト1個、せーの。ああ、持っている。はい、一応ね見ましたが、残念ながらね2枚足んなかったです。一応ね番号順に並べたんですが、まあ、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11 があって、で12がないんですよで13で14,15,16,17,18,19,20で、こっからシークレットなんですよね。でシークレット1,2で3がないんですよピッコロの、多分ピッコロなんですよね、ピッコロのシークレットがないですね、もう1枚なので、 S の3がない。はい、その2枚が出てないですうわ惜しいな、うわ30個開けてコンプできなかった。はい、サドンデスマッチこういうこともあろうかとね、もう一枠ありますよ。はい、なのでね、こっからは、12と S3 が出た時点で終了ということで、サドンデスマッチといきたいと思います。はい、はい、では2箱目1枚目せーの。あー持っている。はい、せーの。あー持っている。シークレット出たけど、シークレットは違う。あー、やっと来た、やっと来たぜ、ゴーストピッコロアリババ。もうピッコロさんはゴーストアリババなんだねあ、でもこれかっこいい、なんか金の箱押しみたいな感じになってる、かっこいいな、このアリババ。アリババじゃねえ、ピッコロはまあどっちもどっちだけどはい、 S3 出ましたね、やったー、よかったー。おー、これかっこいいなー、うん、デザインがいい。はい、ということは残すは12番だけなんですよ。12番って普通のノーマルシールなんですけどね、出ねえなー。出た、クリリンと18号だったのか、12番。はい、12やったぜ、揃った、クリリン&18号、これでコンプリートですよ。はい、これでようやくね揃いましたね。はい、1
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、はい、全24枚コンプリートできました。いやー、ちょうどあれか、1箱半だね。1箱半、40個、40個じゃない、30、15、45個開けてやっとコンプリート。45個開けて24周で45。いやー、やっぱ1箱じゃ揃わないんだね。いやー、きついわやっぱこれ。何がきついってね、この後に食うチョコですよ。もうね、開封者泣かせですね、こういうシリーズは。うん、いやー、でもなんとかね、自力でコンプリートできたんで良かったと思います。はい、ということでね、皆さんもね、コンビニとかでね、売ってますんでね、見かけましたらぜひね、3個縛りではないんでね。はい、昔みたいに3個縛りじゃないんでね、お好きなだけ買ってみてはいかがでしょうか。ということで、今回はこれにて終わりたいと思います。ご視聴どうもありがとうございました。